はい、こんにちは。石原スポーツです。皆さん、お元気ですか？ババーン、往年の名グラブ56型でございます。西島さんの時のやつですね。当店で購入いただきましたけれども、公式ゲーマーですね。こちら、全紐替えをご所望でございます。カラーはピンクです。どうなるか楽しみです。順番にやっていきたいと思います。それではどうぞ。はい、じゃあスタートね。新閉じ3ループ親指側からいきますね。はい、よいしょ。ピンク綺麗ですね。黒にピンクって意外とね、はい、いいんじゃないでしょうか。よいしょ。はい、できました。はい、じゃあ次、小指側ですね。同じ作業になります。よいしょ。よいしょ。ここ硬いよな。よいしょ。ダメじゃん。はい、できました。はい、じゃあパームレース新閉じ入れますね。よいしょ。ピンクピンク、真っピンク、ショッキンピンクっていうのかな。すごいですよね。よいしょ。ジャギン。ちょっと薄いとから粉々が出るな。粉々。よいしょ。
よいしょ。もうちょっとですね。最後かな。振りはよいしょ、上の方についてたかな。ここです。はい、できました。はい、じゃあ次土手入れますね。いつものこれね。はい、入りました。はい、じゃあ次ヒール、手口紐入れますね。もちろんこちら順巻きでございますよ。綺麗だからちょっと長めにしようか、これ。端を。こんな感じでね。いいぞ。硬いか。ここも硬いな。今度抜けるかな。もう一丁硬いとこ。
かっちょいいですね。お客さん来たかな。よいしょ。はい、いらっしゃい。じゃあ毎度。連番表をください。はい、OK です。よいしょ。どうだ？うん。いいですね。硬いかな。ここは硬いかな。どうだ。溶けた。長めに入れてこうかな。どうかな。2つぐらいか。もう1ついこうか。はい、できました。ピンク色黒に映えますね。よいしょ。はい、じゃあこのくるくるのトラペズいきますね。すこうかどうしようか迷ったんだけど、ちょっとこれくたびれてきてるのは来てるから、しっかりするようにあれですね、そのまますかずに入れてみます。よいしょ。ここから色トラペズいろいろあるからね。これどっち向きだ。おお、そういうことね。はい、これでいいんだ。よいしょ。硬いぞ。通るか。よいしょ。通った。でこれ紐多分ギリギリだからあんまり余裕こいて残さなくてもこれぐらいでちょっとこれで余裕あるかな。
で、こちらはここ通ってくるんだな。こんな感じね。取れるよな。ちょっと不安になってきたけど。全部取っちゃって最初から入れてもいいんだけど、この左右のバランス、現状のなかなかテンションのかかり方ね、あんまり変わっちゃうとフィーリングが変わるから、その辺ちょっと見ながらねやっていくんだけど、ゆるすぎずきつすぎず、どうだ？はい、じゃあ今度4分の1終了ですね。抜いていこうか。ここから、はい、じゃあ続きいきます。こっから、こっちへ抜けて、ね。で、ここ通して、ね。で、狭いなぁ。ここだね。うん。で、キュッときて、で、この中を通るのかな。うん。そうだね。で、これで、ここだ。折り返し。よいしょ。で、また同じ作業だね。そうじゃない。よし。うん。で、よいしょ。こっちだ。
黒とピンクでも別にコントラストがついていいかもしれない。ここね、こんな感じで全部描いちゃうけどね。いいね。それでこれはこっち回るんだな。こっちへ回って、はい、どうせ変えるんだから切っちゃおう。ね。シュルルルルルンと。はいね。で帰ります。よいしょ。でここか。くるんとクリッとな。はい。で4分の3に突入です。よいしょ。で油断するとね、穴飛ばしたりするからね。ここでピシリ勝って兜の尾を締めるって、勝ってないけどなんて言うんだろうこの場合は。転ばぬ先の杖。違うか。ゆるいかな。でよいしょ。はい、じゃあ残り4分の1いきますね。ここでしょ。9でこっち出てでここです。ここね。よいしょ。向きいいな。よし。でギュッとね。はい。でこっちだ。でよいしょ。こっから4分の1ね。まだ真ん中通さなくちゃダメだしな。よいしょ。2よいしょ、もうちょっとだ。
レース足りたな1本で。そりゃそうだよね。これないと困っちゃうな。ピンクこれしかないし。ゴールは近いぞ。こんな感じでここ通して、でここです。よいしょ。最後よし。はい、外側できました。疲れた。